どうも博士です。2022年ドラフト候補山田健太選手についてです。根尾昂選手、藤原恭大選手を擁し2018年春夏連覇、柿木選手、横川選手もプロへ行ったため高卒から4人もプロ入りというとんでもないチームでした。その後立教大学へ進学した山田選手、なんと木製バットも何のその、1年春からレギュラーを獲得し主力選手として活躍していきます。3年終了時通算62安打7ホーマー、そしてセカンドも守れるところから大阪桐蔭の先輩でもある浅村秀人選手を彷彿とさせる選手であります。ラストイヤーとなる4年生は主将として臨みます。さてさて、どんな成績を残すのか。プロ入りはほぼ確実だとしても、中央大学から横浜 DeNA ベイスターズへ入団した牧選手のような成績も残すんじゃないでしょうかね。では次のドラフト候補選手紹介の時にまたお会いしましょう。またねー。